私はずっと悩んできたことがあります。犯罪係数によって揺るがない、議論の余地もない、このシビラ社会のあり方。本来法治国家では罪のあり方について常に議論の余地がありました。罪とは何か、罰は正しいのか、他人の悪を理解し自分の正義を疑う。人が人であるためには議論し続けることが一番大切なのだと今回の事件で痛感しました。この議論を止めることが未来の正しい正義のあり方ではないと私は思います。人には法が必要なんです。だから私は、私にしかできない形で正義を問うことにします。鴻上さんと会えてよかった。あなたのおかげでこの答えを出せました。係数アンダー60、執行対象ではありません。トリガーをロックします。一係をお願い、ミカちゃん。こんなの納得できません。驚くべきは、公の場で殺人を犯したにもかかわらず常森茜容疑者の犯罪係数が低いということです。常森容疑者の犯罪係数は公表されていませんが、事実ドミネーターは起動しませんでした。この事件の影響を受け、政府は規定路線だった法務省の解体を一時白紙にすると発表しました。常森茜、これがあなたの選択ですか？法律の廃止はさせない。これは人間だけじゃない、必ずあなたたちシビラを守る唯一の盾になる。それをまた新藤敦史やアキライグナトフが命を懸けて守ろうとしたものを救うはず。面白い。あなたの行為がこの社会に何をもたらすのか見せてもらいましょう。迎えに行く。